皆さんこんにちは、まめです。僕は毎日 YouTube を見ています。いいなと思った動画には高評価を押して、誰かに共有したいときは共有ボタンを押して、後で見たいときは後で見るに保存を押してと、結構使いこなしているなと思っていたのですが、先日とある機能を知って、これは便利と思ったので皆さんにもご紹介したいと思います。それでは早速いきましょう。その機能とはこちらにあるクリップという機能。これ見たことあるけど使ったことないという人めちゃくちゃ多いのではないでしょうか。僕もその一人だったんですが、これ一度知るとめちゃくちゃ使える機能なので、ぜひ覚えていただけたらと思います。クリップ機能とは、動画全体のうちこの部分だけを保存しておきたいという時に使う機能となります。例えばお笑い動画のこのボケの部分は何度でも見たいだったり、料理動画のここから後で見返したいなど、要は動画の中で自分に必要な部分だけをピックアップすることができる機能なんですね。実際に試してみましょう。今回は僕のこちらの動画、AirPods の便利機能10選の動画で、4つ目の便利機能をクリップする方法をご紹介します。めちゃくちゃ簡単で、クリップをタッチして、あとは開始位置と終了位置を調整するだけです。チャプターがついている動画はこのようにチャプターの境目でアニメーションが表示されるようになっているので分かりやすいですね。今回は4つ目なので、この辺りを開始位置に設定して、終了位置もこのようにこんな感じで OK ですね。サイドの枠を調整すると、開始位置と終了位置をそれぞれ設定できて、こちらの動画ロール自体を動かすと全体を移動させることができます。クリップの使用上、一番短くて5秒、長くて1分までと尺に制限があるので、尺が足らない方は一旦開始位置だけしっかり合わせておくようにしましょう。調整のポイントは、まず普通に動画を再生して保存したいところに来たら動画を停止。この状態でクリップをタッチすると開始位置がその付近になるので合わせやすいかと思います。位置を調整できたら、このクリップの名前を決めましょう。後で自分が見てわかるような名前がいいかと思います。今回だと AirPods で遠くの音を聞く方法としておきましょう。あとはクリップを共有をタッチ、これで OK です。ここでコピーを押せば、今保存したクリップ部分の動画を友達に送ることもできます。保存したクリップはライブラリータブから自分のクリップをタッチすると、こちらで見ることができます。このようにしっかりと指定した位置から再生されますね。クリップのいいところは、再生をループしてくれるところ、ここからここまでと決めた先ほどの範囲をずっと繰り返してくれるんですね。動画の前編が見たくなった時は、こちらの動画前編を視聴をタッチすればいつもの画面に切り替わるので、めちゃくちゃ便利ですね。いかがだったでしょうか。好きな動画を再生リストなどに保存しておくのもいいですが、友達に動画のここだけを見てほしい時とか、あるいは自分で後で何度も見返したいとか、使い方は様々あるかと思います。自分の大好きな部分だけを抽出したリストがあると、なんだかずっと見てしまいそうですよね。以上、今回は YouTube の実は便利だったクリップ機能をご紹介しました。それではまたお会いしましょう。Thank you.